こっから大宮ですね。はい、大宮。いやー、最後がな、まずその店の大きさとかもな、うん。気になるからな。そうね、サイズ感ね。うん。今んとこ別に広かないけど、安いみたいなところ結構評価高いからさ。サイズ全部一緒じゃない？今んとこ。ここはでかいみたいなのないか。でも、いや、あれじゃない？松戸5個でかくないなんなら。松戸5個でかいか。多分だけど。松戸5個でかいイメージだな。なんかあれ橋本もあったよね。橋本もあって、最後に行きましたね。チラッと行ったとこだよね。そうね。なんかめちゃくちゃがっつりは見れなかったけど。そう。あそこも結構でかかったよな。あそこ松戸5個ぐらいない？サイズあったかも、確かに。でもね、そんなに激安じゃなかったこれからね。そんな安くはなかったね。そう。確かに結構でかさで言うと、桃太郎王国自体がもうでかめの店舗が多いので。あれは習志野店。新習志野だっけ？習志野店。習志野店。習志野さ、やっぱさ、2階建てでさ、2階が入り口で、意外とその奥行きめっちゃじゃなくない？そうね。あそこ左に長いけどね。そう。入って左がいっぱいあってみたいな。あそこはなんかイメージ的にはそんなに。物はあるけど、そんな安くもない。そうね。ここでめちゃ安をゲットしたっていう覚えはないな。やっぱ一番安いのは海老名。海老名ね。厚木？厚木か。厚木。あそこはダントツ安いね。そのしかも規模がね、安さの規模が違うね。800円の北斗の拳が600円だとかじゃないじゃん。8000円のなんかバトルモービルが5200円みたいな、そういうのが多いから。厚木ティア1だな。自転松戸5校と今日行った所沢？松戸5校でもな、ひいきにしてるからな。いや、俺それは考慮しないよ。いや、それはそうでしょよ。いや、俺の好きな店舗は松戸5校ですよ。なるほど。好きティア票だったら松戸5校ティア1ですよ。1位。それはもちろん1位ですよ。今回のランキングにはお世話になってるし。好き嫌いは入れない。もう本当に初見の人が行った時にどう感じるかどうか。なるほどね。初見の人におすすめできるランキングね。ただそれで言うと、松戸5校のいいとこは、あれ店員さんゲーム好きだね。確かに。レトロゲーム好きだね。ちゃんとそのゲーム好きでゲームのこと知ってて、つけてる部分あるね。だから細かいなんかこの傷はこんぐらいの傷の大きさだから、この値段ですみたいな。そうね。なんかそういうのしっかりやってるから、見てて気持ちよくはある。そこにこう安心感は。本厚木とかどうなんだろうね。本厚木はもうなんか一律な感じあったけどな。逆にもうあんま詳しくないけども安くしとか。そう。それもそれでその感じはあった。わかんないけどね。そうね。店員さんと話してるわけじゃないから。一回そうね、話さないとな。取れないですよ。そうなのよ。やっぱ撮りたくなった時に初めて行ったわけじゃない。撮りたくなった時どうすんのっていう話。撮影したくなった時。そう。別にYouTube にあげないよ。勝手に撮ろうぜもう。思い出としてさ。いやもういいじゃん。竹花リベンジスタイルで行こうよ。いやダメなんだよ。一番ダメなんだって、バレないように端っこで自分の顔だけ撮って。別に自分のあれにする分にはさ、記録として残す分には別にね、何も文句は言われないと思うけど、 YouTube アップするとかね、 SNS にアップしてなんかやんや言うのはやめてみたいな。そうだろうな。あるかもしれないけど、逆にさ、本厚木とかでさ、あんなんあげたらますます良くなるっていうかさ、人気出るじゃん絶対。人気は出るだろうね。でもちょっと遠いからな。でも出しさえすればさ、その本厚木に行くために足を運ぶ人が増えるわけじゃん多分。あれ買おうっつって、あれあんな安いなら買いに行こうみたいな。あれ首が横にそれ行くのに1000円かかるのよ。で往復2000円じゃん。3000円のものが5000円になるわけよ。1個だけだとね。そうかネットで買うになっちゃうんだよね。4000円のそれ買おうっていう。送料問題よね。ネットで買うね。だからやっぱ店舗って基本的に近隣の人が行くようなんだよな結局。今こんなネットが普及してる時代は。そうね。特にヤフーフリマも出てきて安くなっててるし。ただやっぱ店舗で買うその楽しさとかさ、
あれワクワクあるから。まあ、かつコレクターはねやっぱその現物を見てみたいそうね、まあそれはあると思うから。そういった意味では確かに。いやもうでも年末だから今のうちに決めとかないと。でもやっぱ店舗で買うのいいよね。なんかこれどこで買ったって結構覚えてるよね。ああそうね、その店舗の思い出もちょっとついてることがやっぱあるわ。あ、ここでそういえば買ったわとか。そうなんだよね。松戸5号といったら何なんですか？俺一番印象にまで残ってるのが、エリア88。あれはね、ジャンクエリア88。あれあれすごかったな。あれいくらだっけ？ 200 円100円か200円だよな。そう1500円ぐらいするエリア88っていうのが、ビリビリな代わりに200円。あ、書いてたやつですか？そう自分で。そういやまだエリア88書いてないから。書いてないですか？けどそうビリビリだったんだけど200円であって。だからそれこそね店員さんが多分こんなビリビリはコレクター的にはもうあんまりだから、まあ遊びたい人用に200円でいいかな、多分そういう。もうあの時って藤さん持ってたんだよね確かね。エリア88？いやあれで確か買ったんじゃん。買ってないよ。置いてったって動画で言ってるはず。これ置いてったんでねって。ああそうか。じゃあもうそうだ、俺がだから1200円かなんかで買って多分買ってたんだよ。うーわっていう。そうあのイメージ強いわやっぱ。で確かなんか私買いましたみたいな人がコメントしてくれてたんじゃなかったかな。ああそうだっけ。そう結構やっぱゲームボーイなんだよね。なんかもう一番最初に乱獲したのがあそこだったからそっちの思い出、タイトルっていうよりそっちの思い出の方が強い。そうか30本買っちゃいましたみたいなさ。あそこで始まったのか。ゲームボーイ安めのだいぶ最初の初期ブーストが。そう、初期ブーストがあそこで。今やっぱあの時の値段、まあ俺値段全部残してるけどさ、やっぱあの時の値段見てもやっぱ安かった。そうね、特にゲームボーイはやっぱどんどん高くなってるからな。裸でもどんどん上がってるイメージだもん。ないのか。ない。だって今日だって2店舗見て3本だぜ。俺ちょいちょい中野のさブロードウェイ、まあ1週間から2週間に1回行くんだけどさ、毎回ちゃんとゲーム売ってるとこ全部スタディボーイだけ探してる。ドラえもんねえっていつか。いや俺1個夢があって、ドラえもんのスタディボーイを俺が見つけてあげるっていう夢があって。ああ見つけてあげるんだ。見つけて買ってなんかなんつうの俺のものするとかじゃなくて、あったぞっつって俺ってやってほしいのは前者だけどな。あ、何買って俺が持ってる。いや買ってもうなんつうの買ってやつがあったぞっつって連絡して買ってくださいっつってそれ俺が確保してあげるっていう。買ってくださいで買える10万超えるぞ。だからそれをだからまあそれ建て替えはできるよ別に。ああ多分まず次の日とかに多分俺早いな早いな。今すぐ振り込んでくれた。振り込み確認してから買う可能性もある。いやでも見てみたいなはあるね。なんかやっぱ話に聞いてて一回も見てないから。いや見ることねえんじゃねえかなって思ってる。裸でもとりあえず OK。裸いやもう裸でやってるからねゲームボーイは。確かに存在してたらもうすごいこと。あれゲームボーイの最後。ゲームボーイの最後か。最後に出たゲーム。まあ出ないね。ドラえもんって何個かあるもんねゲームボーイでも。結構あるよ。10本ぐらいあるんじゃねえか。スタディーボーイシリーズもね。そうそうスタディーボーイって勉強系も含めちゃうと RPG もあるしアクションもあるしな。アクション白黒の方に2本だからドラえもんってなんかこう出てても急いで買っちゃダメなんだ。ドラえもんは安くないよ。ドラえもんは安くないしね高くないよ。ドラえもんはいっぱいあるし。そうスタディーボーイ2だけ。そうスタディーボーイ2漢字書き取りマスターだっけ。漢字書き取りマスターがもうやばい。まあでもひょこっとその辺の家にあったりすんだろうな。まあ持ってる家は全然あるだろう。レトロゲーム全く興味ないね。そう、で昔ちっちゃい頃に、子供にこれならドラえもん好きで勉強ならいいよって買ってあげたみたいな。それも難しいんだよな。最後の作品だからさ、あれ多分出たの2000ちょい年だよな。2002年とか多分そう。もうちょいあったかもしれない。ね、2003年とか4年にそれぐらいの子供でゲームボーイカラーをまだ遊んでるっていうのは多分難しい。いや
アドバンスでできるじゃない、まあね、言うても一応ね。アドバンスでできるから。であれ書店とかで売ってたっぽいから。ああ、なるほどね。そう、勉強系だからね。いやだから一番のターゲットはさ、うちの子全然勉強しない、でもゲームなら遊ぶんじゃないって買うお母さんとかさ、お父さんとかだよね、多分。でそんな売れなかっただろうから、売れ残って値下げとかもされてたと思うんだよね、当時。そうね。なんかしら抱き合わせたりとか。ドラえもんファンは集めてないんかな。いや、本気の人は集めてるだろうね。でも多いだろうしな。でも本気のドラえもんファンの人なんていっぱいいるだろう。どうだろうね。ドラちゃんファン。ドラえもんは結構本気ドラえもんグッズ集めてる人って世の中にどんぐらいいんだろうね。キャラクターティア高いでしょ、ドラえもんって。まあ高いとは思うけど、上位トップ10ぐらい入んない？キャラクター部門。日本のいや余裕だろう、多分トップ10。いや入るでしょ。ほらドラゴンボールのグッズめちゃくちゃ持ってますみたいなさ、ギネス大マニアチャンネル出てるやつね。そうさんといいR 藤本さんのチャンネルでいいじゃん。じゃあ大マニアチャンネルは R 藤本さんのチャンネルじゃないよ。いやじゃないから、いや R 藤本さんのチャンネルに出てるからそっちでそっちでいいじゃん。大マニアの方でそっち見てないわ。ごめん。大マニアしか見てない。大マニア見てる人いねえよ。おいいるわ。バード見ると西海斗さんの。いや俺も見てるし、なんなら俺もなんかちょろちょろ見てるし。俺も多いっつっててR さんきっかけで見てるからね。動画。なんか R さん出てたんだよね。 R さんのところにお二人が出て、そこでお前らやってる。違う言ったのか。大マニアチャンネルが頑張ってるっつって。それで出るようになって。そう俺も面白くて見てるよ。おもろいよね、ちゃんと。ボケですよ。確認しなくて。そのギネスの人ね。そうだからドラゴンボールはそうじゃん。あとさポケモンもいるじゃん、それで言うとマリオもいるね。そうマリオもいるじゃん、グッズ系のやっぱいっぱいいるけどさ、ドラえもん俺見たことないんだよね。見たことなくない？いや見たことない。いや興味なくても見たことあるのよ、やっぱりマリオの存在。なんかほらネットニュースとかでも取り上げられるじゃん、なんかそういう人って。まあね、ギネスに乗ったとかさ。ドラえもん見たこと、いるんだろうけどもちろん。コレクターキティちゃんも見たことあるしね、なんなら。めっちゃアジアで人気あるらしいですよ。ドラえもんグッズ収集に100万元関東省。100万元？中国の方がめちゃくちゃ集めてる人いるみたい。タイとかでも人気あるらしいですよ。世界的人気がありすぎて、しかも世界で出てるグッズがありすぎて困ってるとこあるもん。アメリカと日本ならまだいいじゃん。そういうもう中国とかタイとかマレーシアかな、ドレモンって呼ぶの。ドラえもんのこと。ドレモンっていうね。ドレモン。日本で吹き替えのレベルってやっぱ高いんかな。吹き替えっつうか声優レベル高いでしょ、絶対。高いよね。歴史長すぎるでしょ。アメリカのアニメとかをさ、日本語吹き替えしてるとかと比べて、やっぱ日本のアニメを海外の人が吹き替えしてるとなんかすごい違和感ある感じする。単純にそれは外国だからなのかな。外国だからなんじゃない？テンションとかさ、そういう部分で。でもスタディーボーイはどうやって手に入れるつもりなの？もうネットで見つける？まあそうじゃない？一回もないの？現物見たことは。ネットに出てる？現物見たことないね。ネットで一回見た。ネットで見た。でもその売る気なかったね。もう見せびらかしてる。見せびらかしてるよな。何それ？どのぐらい世に出てると思ってる？最低ロットってどのぐらいなの？ゲームボーイの。いや5000とかあると思うけどね。5000はいくか。さすがにあるんじゃない？現存してんの1000本ぐらいかな。そんなもんなんかね。裸で言ったらもうちょっとあんのかな。いや俺のこれあれ前も言ったと思うけどさ、俺が例えばそれラスト1本になったら多分売ってくれる人現れると思うんだよな。これしかないですで、最後の1本誰かお願いしますだったら、売ってもいいなっていう人多分世の中にいると思うんだよね。なるほどね。手放してもいいかなって思ってる人はいると思うんだよ。ゲーム自体がさ、ただレアなだけでさ、別に面白くもなければさっていうゲームではあるから。実はユーザーが持ってたりする。いや俺持ってますって人見たことないんだよな。持ってて価値を知ってて持ってる人多
多分相当少ないんじゃない？この話何回かしてるじゃない。ドラえもんスタディボーイの話してるじゃん。コメントで私持ってますって人俺見てないもんね。確かにな。持ってる人いたらなんか書きそうなもんだけどね。持ってますよって。持ってるよって。でも一個難しい部分がさ、やっぱいっぱいあるじゃん、スタディボーイ。だから本当、自分が読み書きマスター、漢字読み書きマスターだったかなっていうのを、ね、自信ないレベルで多分みんななんかその印象残ってないんだろうね。漢字読み書きマスター。実家にあるやつ。そうそうそう。実家にドラえもんの勉強のやつあったけど、それかなみたいな。でもどれも一応レアなんでしょ？いや。別にでしょ。別になんだな。別に。最後だけ。最後だけ。ほんと最後のゲームボーイ最後のソフトだし、出た時期も遅いしっていうので。じゃあ他は持ってんの？他持ってる。あれだけ買ってないわ。ドラえもんだと君と僕のペット物語みたいなそんな感じのがあるのよ。カラーの RPG があるのよ。結構名作ってなんか言う人は言う。君となんかそんな。のび太のじゃねえんだもん。ついに。のび太のついてなかったような気がするな。のび太の部分をだからそのプレイヤーにしちゃったんでしょ。なんかそんなんあんだけど、それまでは裸で 2,3000 円だから、言うて。いや本当そう、その存在を知ってから本当にいろんなお店で見てるけど、まあ普通店舗はもうないね、全く。ないよ。ない。いや多分ね、出てくるの待ちしてる人ね、10人ぐらいいると思うんだよな、少なくても。でその10人はまあ秋葉原のマンダラケとかを当たり前のようにチェックしてるから、チェックしてるだろうし、入った瞬間売れちゃうしみたいな。ネットも見てるだろうし。確かに。だからもうこっから2の勝負よ。いや本当に譲ってもらえるかもらえないかだから。まあそこまで行くとなんか売ってもらうのに仲良くならなきゃいけないみたいなね。そう通ってね。次元には売ってくんない。そう。スーファミはそういうのないの？最大であれでしょ、レンダリングレンジャーかな、10万弱ぐらい。そうだね。でもレンダリングレンジャーも裸見なくなったね。そうだね、あれ以来じゃないかな。駿河屋、駿河屋本店あったよね。どうだったっけ。八王子で見たのは覚えてるけど。八王子かな。でもあれ復刻版出てるでしょ。出てる。それなのかな、似てんのは。いや復刻はパッケージが外国のパッケージだから。また違う。まあ箱入りは確かに違うんだ。SNES のやつだから。まあ俺そっちでもいいと思うけどな、別に。まあ最後の方にもしかしたらもういいかっつって最後までいったらもういいかになんなくない？心が折れてなる可能性あるけど。ないってね。いやありゃね。そう存在しなすぎて。ないだとね、ないもんはないもんな。そう。いやだからマジカルポップな。あれ言っていいこれ。いやいいよ。マジカルポップ問題ね。そう。スーファミソフトのさ、裸で一回俺らあれはなんだ、千葉館ってどこだっけ？千葉館だよね。千葉館じゃない。万代書店。埼玉の万代書店。そうだから結構この辺かもね、近いのかもしれない。で一回俺がまだ全然知らない頃で、多分まだ始めたばっかぐらいで、値段の感覚もよく分かってないね。どれがその激レアなのかとか分かってない中で、実はがちょっとこれつって、マジカルポップっていうゲーム、まあ今相場で言うと6万とか5万とか、まあ裸でね、あれなってるのが3万で売ってて、まあ、当時としてもこれ安いなって言ってたけど、まあ3万いきなり俺買うかなみたいなんで、まあ一応本物かどうか分かんない。まあ開けてはないからね。みたいなのがあった中で、最近西田から急に俺に連絡来て、なんだろうと思って。なんかあったのかなって心配になりながら開いたら、心配になったんだ。どうした急に、なんか結構しかも急ぎ目なんかバーってきたから思ったらヤフオクで、その時どんぐらいだったら2万ぐらいかな、でその入札中でみたいな、これ3万でも安いんですよ、今暑いっすよこれで、しかも本物確定みたいな、言ってたから俺もう新幹線乗ってたんだあの時、もうそれでも少ない電波で俺は入札したわけ。入札したんだ。マジカルポップに入札したのね、あなた。実は動画外で。そう2万5,000円ぐらいしたの。でクーポンがあったからヤフオクの、1,500円引きの、ってことは俺は3万1,500円までいけると。
でも3万1500円まで入れたの。で結構何回も途中で残り5秒で入札入るとかあって、で最後に落札になったわけ、なんと俺が2万8000いくらぐらい、だから俺が払うのは2万6500円ぐらい、やったー、うわーってもうすぐスクショしてつって取引画面行ったら、落札者がキャンセルしました、これだよ俺もうそれもだからすぐスクショしてまあねいるよね。どうすればいいこいつっつっていやどうもできないんだけど、どうもできないんだけど、だからもうレビューに私はもう書きましたから落札後即キャンセル、オークションをするつもりがなさそうなユーザーなのでお気をつけください非常に悪いねでもあれ評価見ると、何回かキャンセルしてる人だったよね。あ、そうで見たら多分常習、本当にその、まあヤフオクによくいるのか知らんけど、そのだから即決は確かに5万から6万あったんですよ、即決価格みたいな、で結局落札した時に自分の納得のいかない値段だったらキャンセルするみたいな、やってる人で、だから本当ね非常にいいがまあやっぱ大半なのよ、でも7割ぐらいがそのぐらいで、他全部非常に悪いでみんな同じようなこと言ってる、ちなみにそのマジカルポップも後でなんかもう一回出し直して3万8000円ぐらいで落札されて大勝利じゃんでそれよかったじゃん、得してて、いやその人正解だったよ、風神産んなくて正解。いやいやもう全然本当に普通にってやったら本当に、いやなんかあれはでもね結構俺の中で、ヤフオクで高額せるのやめようかなと。まあでもあっちはあっちで一応テンパーの罰金じゃないけど、だからその手数料を払うんでしょ。そうだから2万2600円ぐらい払ってるってことでしょ。払ってるはず。それも意味わかんないわ。まあそれ差し引いてももっと高く売れるだろうと思ったってことだよね。そうだよね多分、それがまたね、じゃあ1円スタートすんなよっていう話ではあるんだけど、それ書いてあった。それ私以外の人が書いてあった。1円スタートなぜするんでしょう、だったらその自分の納得のいくところから始めればいいのにっていう、だからそういう、それはそうなんだよね。そういう事件があってというか、いつぐらいの話ですか。ほんと先週ぐらい。先週ぐらいか。2週間前ぐらいか。そうだね。あれはがっかりしたね。で俺ね、逆に俺オークションでキャンセルしたことあるよ。あらしちゃったの。俺が出してもういらんもんかぶったものとか出して1円で出して、で落札した人がいいの評価がね 85% ぐらいだったのよ。低いよねそれって、普通あれ 100% だから、あれ普通100なのよ。そうそうそう、怖っと思ってで見たらなんかトラブルしてる人で、うわなんかそのこいつと取引するの嫌だなと思って、単純に値段がどうとかじゃなくて、そうで俺キャンセルしたんだけど、キャンセルのあれなかったわ。手数料手数料っていうかペナルティみたいなのなかった。だからあれ多分評価悪い人は出品者に多分キャンセルされるあれがあるんだと思うんだよね。だから富士もそうだったんじゃない。俺の評価が低いってことかその見た目上は良くても内部的に悪かった。内部レートみたいな内部悪評レートある内部レート低かったんじゃない。そしたら俺の矛先はヤフオクに向くよそのユーザーじゃなくて。じゃあまあでも確かにそれ悪い人とのやり取りで西澤が例えばそれ手数料払わなきゃだったら、確かにそいつやりたい放題だもんね。そうだから多分ある程度の評価値がついてないとそういう扱いに多分なるシステムになってんのかな。俺わかんない。俺はもう罰金払っててもこいつと取引したくねえと思ったからキャンセルしたけど、何が嫌なのその取引する。いやなんかすっごいなんか言われてたんだよね。ボロックスなんかもうまず連絡返さない、受け取り評価しない、あとなんだっけかな、文句言ってくるみたいな、なんかもう本当にいろんなのがあったのよ。よくその文句言えるよな。ネットの知らない人同士もでそのつけられてる方はそれだけに悪いがついてんだよ。だからそいつに言い返されたり、なるほどね、報復で悪いつけられて、でも他のはもう全部いいみたいな。別に問題ない。そうだからその外のやり取りだけは。そうだから明らかこいつが問題あんだろうなっていう。なるほどね。いるのよねやっぱね、変なやつ。深くやりたくないじゃん一切。本当にただ買いました、送ってもらいました、ありがとうございました。いやそうなんだけど、もうあれ落札してから入金まで4日間ぐらい確か余裕あんのよ。ヤフオクはね、なんならもう1週間前じゃないですか。そう、で全く連絡もないし入金もなかったんだよね。
ああ、まずね。うん。はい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 。で、ある程度経って、キャンセル、確か俺が入れたんだと思うけど。ボット組んでる転売屋なんじゃない？で、なんか、見れてないみたいな、そこ。買うだけやらせて、そういう感じはなかったと思うけど、まあでも、とりあえずあんま関わりたくなかったんだよな。だから関わりたくないって思ったんじゃん。望むとこだよ。マジカルポップの人が。望むとこだよ。俺も、関わりたくないよ。うわって。なんだ、うわ。フージって書いてあるからね。なんでね入札したところにフージって書いてあるから。本名でやってますからね。そうそう。本名で俺文句書きましたからね。でもあれ安かったな、落札できて、あれ、やり取りできてたら。ちゃんと競ったんだよ、だって。激アツだったけどな。ちゃんと、いきなり3万トン入れたわけじゃないから、うんちゃんとこう少しずつ入れたけど、また残り20秒とかでバッと入ってくるから、そうするとまた5分増えて、ずっと。しかもマジカルポップンってロム、あれ、偽物があるからさ、そうね。やっぱちょっと知識ない人だと、入札しづらいのよ。だし、即買い怖いしな。フリマとかでさ。そうそうそう。で、まあ評価も見てたんだろうね、みんなね。まあ。別に何か払ったわけじゃないから。まあ損はしてない。まあちょっと時間使ったぐらいだった。そう。まあ、だしそいつにどうせ新幹線だし、新幹線でもう電波繋がんねえから寝ようとしたところ。俺翻訳つけてるじゃないですか。うん。ありがとうございます。いつも。ちゃんと俺確認してないねんけど、うん。たまに値段を言う時とかさ、動画内で350とか言うやん。ああ、はいはい。ああいう時って翻訳どうなってんのかなと思って。あ見てないの。あ、でもまあ350になってるじゃない、ちゃんと。それ分かるんかな。どうなんだろうね。サンキュッパーとかそういうことだよね。あと日本のタイトルと外国のタイトルって名前違ったりするやん。それって伝わんの？あれ俺が打ってるからね。あ、書いてくれてるんですか？タイトルじゃない、ゲームの。ゲームのは分かんない。放題と。確かにね。まあ、そうね。ちょろちょろ違うのあるね。まあ、本当に好きだったら分かるか。わかるね。まあ、わかる。パッケージ、そうか、確かに。難しい。いや、その辺いつもどうしようかなと思って。いや、そこはね。いや、もうそれはもう諦めだね。それ日本好きになってすごい略称で言うやん。はいはいはい。マリコレとかね。マリコレとか。はいはい。それ伝わんのかなと思って。伝わんないな。外国人ってさ、マリオコレクションってこう言葉があるわけじゃん。マリコレって言うのかな。 MC やっぱ。略称違うんじゃん。だからアルファベット多いじゃん。うん。MC とか。MC とか。MC。DK って言うじゃん。同期。まあ。ドンキーコング DK って言ってる。ドンキーコングカントリーじゃん。そうだね。DKC じゃない。うん。DKC って。もう DKC です。こっちはスパドンって言ってる。こっちはスパドンって言うじゃん。スパドン。伝わってんのかな。スパドン？でも何スパドンってなんじゃない？スーパードンキーコングだからスパドン。日本語面白いってなってんじゃないやっぱ。いや、まだ英語ならこっちも分かるんですけど、韓国語と、中国語にもなってるじゃないですか。それがこっちも読めないからどう略されてんのか分かんないんですよ。確かに中国語とかは分かりそうだけど。超ザルって書いてあるんじゃない？超ザル対戦みたいな。対戦でバトルって書いてない。あとたまに超グドンザルって書いてあるんじゃない？富士山って呼んでる時にたまに速くなりすぎて富士山ってなってるんですよ。マウント富士。マウント富士。富士山と富士山ね、マジで結構普通にあるから。だから値段はちゃんと置いてた方がいいのかなって今回思ったんですよ。まあでも値段とかは俺はあそこにも出してるから、ちゃんと動画の下に出てくるから。動画のそう編集に出してるから、ちゃんと。なるほどね。そうコレクション番号と何個目かっていうのと。大丈夫だよ。なんか実感はあるんですか、あれやってから。海外いやーでもね、海外のコメントとかもないし、あんま変わってなさそうなんだよね。まあでもいつかまあどっかでちょっと話題になった時に、どっかで一本話題になった時に、これもう見れるみたいなのになるんじゃない？一応でも告知というかつけてもらった時に結構告知でちゃんと中国語韓国語にも対応してるので、
誰が見てんねやろな、中国語と韓国語の知り合い見たら見てねって。でも韓国とかアメリカからもちょっと入ってきてんだよね、アナリティクス見ると。あ、そう。アクセスのとこね。だから見てる人自体はまあ少しはいるんだよね。ああいうの結構今はもう人気だからね。日本の特に日本のレトロゲームショップってあんま多分ないんじゃない？ないですね、多分。外国ないね。そう。まあだいぶ落ち着いてきたからな、その海外の人にレトロゲーム買いまくられる。ああそうね、落ち着いたね。さっきのブックオフ、ポケモンレッドバージョン、12000円ぐらいしてる。箱付き？いや、裸？説明書ってさ、説明書だけありましたね。裸で5、6000円じゃなかった？裸、いや、なんかね、ショーケースにいっぱい入ってて。それは見た。そう。で、なんかピカチュウバージョンがもう、なんか10万ぐらいになってて。誰が買うんだよな。まだ騙せると思ってる。でも、俺が、その外国人でさ、日本に来たお土産で1個買わん。せっかくやし。あそこしか行かなかったら。まあ、あそこしか行かなかったらね、あ、こんなもんなのかにはなりそうだね。まあでも、所沢に行かなくねえか。秋葉とかならわかるけどさ。所沢、そうね。でも所沢に来てるってことは、もう相当日本来てるよね、多分。もう4回目ぐらいでしょ、多分日本来るの。にわかんない、航空公園がもう航一番空行きたい。公園、航空公園に行きたいっつって。確かに。世界の滑走路を回ってる人いるかもしれないからな。やっぱ秋葉止まりかな、普通の人。まあ、秋葉だね。秋葉日本橋じゃない？大阪の。大阪行くなら日本橋。たまーに郊外回ってる。中野は多いよ、でも。マジの外国人いるけどね。ああ、外国観光客で、郊外のとこばっかり行くんだよ。本当にもう、買い付けに来てるような。ああ、それレトロゲームをってことか。仕入れだよな、もう。そうね。なんか持って帰れるのかな、そんないっぱい。どうなんだろうね。なんか、税金かかんじゃないの？バッグにギリギリ入る量とかで決めてたりするんじゃない？なんか機内に持ち込める。どういうルールなんだろうね。バッグにパンパンにゲームボーイのソフトを裸で入れてっていいのかな。サイズと重さが大丈夫なんだけどね。ああ、そうなのか。なんかあるじゃん、空港にさ、これ乗っけてくださいみたいな。あれが OK ならいいんじゃない？すっげえなりそうだもんな。確かに。ビーってなりそうじゃん。いろんな金属入ってる。ゲームボーイとかって。でも、お土産にはなるよな。まあね。日本行ってきたっていう。日本語でポケットモンスターって書いてあるからね。だからね。俺、今日朝までエアライダーやっててさ。まあ、11月20日。発売日。はい、発売日。めっちゃ眠いんだよね。あんま寝ずに来たんだ。あんま寝てない。仮眠ぐらい。まだエアライダー買ってないからな。パッケージで買う。この旅で買おうと思ったら、あんま安くなかったの。さっき見たら。安くなかったってのはどういうこと？なんかさ、ヨドバシとかってさ、ちょっと安いじゃん。ネットで買うのよりとか。安くない？なんか、例えば8000円だったらさ、7600円とかでするじゃん。あ、そう。俺、量販店とかで買うより大体それぐらいで、プラス、ポイントもつくみたいなので、安く。あと、ノベルティついてるとか。ああ、まあ。そういうの探そうと思ってたけど、今のところ、アマゾンの方が安い。店舗で買えんの？買えるようなとこ行かない？まあ、最悪買えなかったらもう、ダウンロードか。ダウンロード？すげえよな。何が？エアライド出てんだぜ、今。まあね、エアライドの新作が出てるからね。あんだけリメイクじゃなくて出してほしいって言われて一生出てなかったエアライド今出てんだもんな。ロックマンダッシュ3出るな、これ。出ねえかな、マジで。でもそれ系マジで今なんかどんどん出てるからね。アーマードコアとかエアライダーもそうだし。でもプロデューサーが離れてないの問題があるからな。まあ、エアライダーは別になんか問題があったわけじゃないからさ。単純にね、桜井さんと任天堂の間とかで別に仲いいしな。
あれ昨日出た桜井さんの漫画あった？学習買ってねえわ。あれ昨日なんだ。そう、あれも俺買うから桜井さんのそうなんか半生を使った学習漫画みたいな。桜井ファンが買えばいいよ。おい寝ながら喋っていい？目つぶって目が開かないわ。喋れはすんのよ、全然喋れはすんだけど、目が開かねえわ。本当に眠いんじゃん。うん。いやーもう、でももう俺もパッケージで我慢しようかな、パッケージで買えるまで我慢しようと思ってたけど、ちょっとできなかったね、昨日。すごいね。それはいいこと。いやでもね、体験会あったじゃん。うん。あれはますますそうなるよね。早くやりたいっていう。あれね、やりたくなっちゃうよな。うん。もう全キャラ出したの？全然。ああ、そうなんだ。結構かかるんだ。クリアゲッターがね。そう。クリアチェッカー。何がどこにあるのかも正直見てないからさ。まだわかんないしね。攻略サイトみたいなの見ればなんかもう載ってそうだけど、それ見ても面白くないからさ。そうね。スマブラ X 以来ぐらいじゃない？クリアゲッター。そっか、スマブラにもあったか。俺スマブラのイメージだから。エアライドやってないからさ。そっか。あれキューブからあるか。キューブ版にあったんじゃないかな。あった気する。多分。でも俺昨日やって思った。桜井さんのゲームってマジ、桜井さんのゲームなんだよね。UI とか。はい。あれは桜井さんの影響なの？あれはもう桜井さんでしょ、あれ。桜井センスでしょ、あれは。桜井センス。だってスマブラとキューブのスマブラから全く変わってないからね。桜井正宏のゲーム作るには動画もそうじゃん。そうなんだよね。動画の UI とかも全部桜井 UI なんやっぱ。桜井 UI だね、あれは。メテオスのなんかさ、キャラとかもなんかそんな感じだもん。試合始まる時のバシュンみたいな音も、あれも桜井さんのやつだよ。SE スマブラとかもさ、シュキシュキみたいな。桜井 SE ね。そう桜井効果、桜井エフェクトから桜井 SE。ゴーとかさ、始めとかさ、3、2、1の速さ。3、2、1のね。銀河万丈さん。あの感じとかもマジで桜井さんだなって。いいことよな、色が出てるってちゃんと。色あるんだよな、なんかああいうとこにね。どこまで言うんですかね。全部言うんですかね。多分全部言ってんじゃない？あれ全部言ってると思うわ。全部言いたいからあんまりいっぱい作れないんじゃない？だからカービィも途中から任せてるしみたいな。自分が楽しかったら全部言うでしょ。全部言ってるだろうな、あの感じ。なんかもうでもいろんなそのクリエイターもさ、もう多分桜井さんと長いだろうからさ、桜井さんこうだよなっていうの絶対頭の中にあるじゃん。でこれだったら桜井さん納得してくれそうだなっていうのでやっぱ多分やると思うんだけど、なんかそれでも言ってきそうだもんね。プラスアルファありそうだよ。そう。だから 95% は作れるんだと思う、みんな。で 95% でいいのに桜井さんはその 5% 言ってきそう。そうだね。5% 詰めそうだよね。もしできるならばって言いそう。もしできるならばここの揺れはもうちょっと言われる方がいいですね。そんな感じなんかな。もっとビシッと言うから。ビシッと。いや、ここはダメですよみたいな。どうなんだろうね。気になるね。言い方ね。でもなんか厳しくは言ってなさそう。はっきりは言うけど。絶対そういうモチベーションとかも考えそうじゃん。人の。ダメ、やり直しって言われたらさ、嫌だなって思うだろうから、ちゃんと。そのことを言ってたし、なんか、社内のコミュニケーションの話とかもしてたし。どうせ全部大嘘っていうかさ、めちゃくちゃパワハラで、動画見てみんなが、誰が言ってんだよって思ってたらどう作ってる側がね。いや、わかんないからね、そこばっかりは。でも。チームのコミュニケーションは大事。誰も彼もが気持ちよくできるようにしていきたいですね。とかって誰が言ってんだ。バカだね。ショックだな、それ。それショックだな。いや、でもじゃないんだと思うよ。じゃないからできてる。いや、それはそうだけど、それは絶対そうなんだけどさ。でもわかんないからね、仕事でだったら性格変わる人とかもいるだろうしさ。グッと入り込む人いるかもしれない。文章なのかな。直接言うんかな。メールの文面とかでも。確かにメールはありそうだな。直接言いそうだけどな。
なんかでもそれもなんか直接みたいなもん、なんかできるだけニュアンスは伝えたいから、できるだけ間返さないみたいな、その人も。はい、てなわけで、はい。桃太郎王国大宮宮原店、はい。行きましたが、はい。僕は初めてだったんですけど、はい。新作は来たことありました。いや、なんて言ってんだかわかんない。なんて言ったの？もう一回ね、聞いていいじゃん、さっきの二人で。桃太郎王国宮原店、僕は初めてだったんですけど、新作はどうですか？来たことありました。なんて言ってんの？あるんかいです。あるんかい。いや、伝わってないからね。誰と言ったんですか？ガーリーレコードのフェニックスで。なんだ普通のプライベート桃太郎王国。なんなんあれは。わかんない。どっちかは動画撮れよ。あ、そう。どっちも動画投稿してる人なのに、どっちも動画撮らないで。そう。意味がわかるね。ただ買い物してるっていう。どっちも紹介してんのにさ。まあというわけで、まあちょっと初めてだったんですけども、まあ一個私の中でちょっとバロメーターになってしまうんですが。はい。坊主。あら。それ富士山もね、もう結構なタイトル数持ってますから。そうね、まあ920本ぐらい持ってるから。あ、もうそんな言ってる？言ってるんですよ。あ、じゃあそりゃ買うのないんじゃない？そう。なんで、まあでも一応タルルート君は500円でした。いいじゃん。だからそれは悪くないんじゃないかなっていう、バロメーターにはなりますけども。まあ他でもね、結構俺買ったやつのが安かったのは多かったね。まあドンキーコングも400円ぐらいしてなかった。してた。あとやっぱね、俺がやっぱ見てね、ってなっちゃうのが、やっぱロックマンとゴエモン。あの辺やっぱ1000円以上つけてると、あーってなっちゃう。まあわかるよ。まあわかるよ。もうそっちの方かって。そっち側の人間かね。そっち側の人間になっちゃったかっていうのはちょっとわかる。は思う。はいはい。まあとにかく僕はちょっと持ってないのはなかったんです。持ってなくて買いなのがなかった。はい。水沢君は？買いました。あら、買ってるじゃない。ゲームボーイ買ってます。はい。スノーブラザーズジュニア。はい、5000円。おー、すげえの買ってる。結構なの買ってますね。値段はね。まあでもまあ相場ぐらいかな。別にめちゃくちゃ安いわけではないけど。まあただ現物だし、5000円タイプ。スノーブラザーズ持ってなかったんだ。スノーブラ持ってない。買ってると思ってた。持ってない。これファミコンはめちゃくちゃ高いんだよね。あれでしょ、結構顔がちょっとキモいやつでしょ。そう。はっきりした人間の顔してる。そう。あれは高いね。で、まあこのシリーズ結構人気で、スイッチとかでも確かなんかリメイクみたいな感じで出てたりするんだけど。そうですね。まあそれのゲームボーイ版と。あら、結構有名タイトル買えましたね。素晴らしい。まあいいとこ買えたんじゃない？そう、レアものは多かったのよ。そうね。ショーケースも結構あったよ。スパイダーマンリーサルフォース。ありましたよ。買わないの？22000円。まあ相場ぐらい？やっぱ相場くらいは安く買いたいんだよね俺は。レベルは。まあわかるけど。なんだか多分2万切る可能性はあると思うんだ。ないね。あら、言ったね。言ったね今あなた。ないね。2万切る可能性ない。ないと思うけどな、リーサル。19000。店舗でしょ？19999円で売ってくれる方。お待ちしてます。いや、店舗でしょ？まあね、店舗でってなると。なくね？店舗にまず存在しないからね。まあ、物がね。あれ、松戸高校にあったのってあれいくらだった？いや、でも2万いってなかったと思うよ、確か。あ、いってなかった？いってたっけ？いってなかったと思うけどな。マジ？なんかそのイメージあって2万かって思ったのよ。ああ、そう。なんでまあ。見直せばわかるか。見直してみようか。2万2000円以上だったら、本当に、大宮宮原店さんすいません。だけ言ってきます。ちょっと待って、気になるな。君見ない？今見れる？ちょっと待って。パッと見れる？多分直近の松戸五校だと思うんだけど。一番最近のやつ。いや、せっかくだから見ようよ。まあね、確認して。なーなーにすんのやめようよ。なーなーに別にしねえ。松戸五校でいいじゃん。松戸五校。直近、半年前。それかな？それかも。これだよね、多分ね。半年いってないんだもん。長いこと言ってないな。次行きましょう。ナンバーワンが決まったところで。まあ確かにね。ナンバーワン決まったら改めて。ダウンタウンプラス入るぐらいなら YouTube プレミアムにしろ。ダウンタウンプラス入るだろ。YouTube プレミアムだったら YouTube。いやどっち使ってんだよ。その総合時間。絶対こっちの方が利益あるじゃん。ここ1週間はダウンタウンプラスだね。YouTube プレミアム入ってんの？入ってるよ。これも入ってない。
富士山入ってないの？いや、さすがにさ、こんだけ仕事で使ってたら入るだろ。あんなもん。だって見れるんだもん、無料で。あった。ほらリーサルフォーズ。19,800円。おほらよかった。いや、でももうないよ、多分。いやどうかな。取っといてくれてるよ、あの店員さん。あの店員さんが取っといて。いやいや、言わないと。さすがに言わないと取ってねえだろ。いや、これ、富士山、書いてんじゃねえかな。ましたか。やっと気づいてくれましたか。いや、だから、まあ、これあったから、俺は。だから見て、22,000円かと思って。ああ、なるほど。 2000円よく覚えてたね。増しだからというのがあったので、まあちょっと買わなかったけども、まあでもレアっつうか、ショーケースは結構ね、強めなタイトル多かったね。ああ、そうだね。というのがありましたので、というのを、まあ、見まして、桃太郎国、コンプリートと。お疲れ様でした。行きました、全部。はい。これのティアをどうするかですよ。いや、動画見ながら、改めてティア表を作ろう。作るっていうのをやりますので、はい。ぜひぜひ。ちょっと、だから、コメントでちょっと、だから、なんか、ひいきにしてる桃太郎国あったら書いといてほしいわ。ここ良かった。ああ、ここ良かったですよね。ここがこうだから良かったですみたいなのがあったら、そういうのもちょっと、イメージしながら見ますから、また。はい。というわけでございました。桃太郎王国全制覇、七野くんお疲れ様でした。はい、お疲れ様です。ありがとうございました。はい。じゃあ、ティア表を作るのお楽しみに。せーの。チャンネル登録お願いします。